こんばんは。こんばんは。こんばんは。ちょっと公演終わりに予定が入ってたからちょっと遅くなっちゃった。こんばんは。こんばんは。ギフトありがとうございます。ありがとう。こんばんは。こんばんは。アメピ良かったです。ありがとうございます。そう、今日は前回もだったけど雨のピアニストのセンターでした。楽しかったもう10月ラストらしくてね、ちょっとね、時が経つのが早すぎ問題って感じなんですけど、びっくりだね。こんばんは。やっほー、ギフトありがとうございます。ありがとう。こんばんは。最近アメピオメね、なんか私さ、アメピやるとき毎回久しぶりになるんだけどさ、最近いい感じのペースでやってる気がする。生誕くじ引いてきました。あ、嬉しい。そう、生誕くじ受付中ですよ今受付中ですよ今。皆さん引きました？受付中ですよ。いっぱい引いてね。こんばんは。期間中何回でも弾けるので、意外とね、時間31日まででしたっけ。あれ何日までだっけ、何日だったっけ。とりあえずでもね、弾いてください弾いてください。とりあえず、あ、31日や。めっちゃあるね。めっちゃ、1週間もないか。でもそれぐらいあるじゃん。すごい、そんなにあるの。こんばんは。ありがとう、ギフトありがとうございます。こんばんは。A 賞は去年と同じで歌なんですけど、なんて言ったらいいかね、あの、いろいろとね、いろいろなことが関係してくるので、今回も多分 SKE だけかな、 SKE の曲の中からちょっと選んでいただいてって感じなんだけど、で B 賞のチェキは1人3枚かな、うん、1人3枚書きます。サイン1人3枚書きます。3枚を10人、だから10人に3枚ずつって感じです。はい。で C 賞のブロマイドはモバメに書いたんだけど、ブロマイドっていう響きが好きなだけで入れたって感じなので、ブロマイドとはって感じだと思うんですけど、なんかでもなんて言うんだろうな、なんかいい感じの写真撮れたらなとは思ってるけど、ちょっとまだどうなるかが分かんないって感じだけど、どうにかしてみせる。はいって感じです。で D 賞がアクキー、アクリルキーホルダー、去年がねアクスタだったので今回キーホルダーにするんだけど、これも3種類ぐらいにしようかなって思ってる。3種類ぐらいのを作ります。でもなんかそのアクリルスタンドみたいなのキーホルダーみたいな感じです。はい、そんな感じで、あ、でブロマイドはサイン付きです。ちゃんとチェキはアテナとサイン付き。ブロマイドでも10名だもんね。
それちょっとよくわかんない、よくわかんないというかまだちょっと曖昧なんですけど、で、F? F 賞? D? ABCD? E? ステッカー?ステッカーはもう名前の通りって感じですね。はい、名前の通りって感じなんだけど、私なんか結構プリクラの写りが悪くてあんまりプリクラ漏れたみたいな思ったことがないので、普通にこういうなんか普通にノーマルカメラで撮って、それをプリクラみたいにこう加工、写真加工するみたいな感じなのを出そうかなって思ってます。だからプリクラには行きません、行けません、もう行けなくなっちゃいました、恥ずかしくてっていう感じです。そんな感じ。あと壁紙ね、壁紙はもうみんな壁紙あるからね、私も。こんばんは、くじ引かなき引いてね。お腹がペコペコよ、ギフトありがとう、ありがとう。こんばんは。ギフトもありがとうございます、ありがとう、ありがとうございます。こんばんは。アクキー確保しました。おー嬉しい、アクキーね。A のおすすめの曲ありますか。おすすめの曲は SK の中から選んでいただければって感じ。おすすめの曲っていうか普通にリクエストソングなので、ファンの方が歌ってほしい曲を私が歌ってそれを送り返すみたいな感じなんで、去年はそんな感じだったんだけど、なんて言うんだろう、事前になんて言うの、多分連絡がいくと思うのでそれを言って、こっちに来るから直々にそれを私が歌って、それをまた返しますって感じなんで、 SK の曲なら何でもって感じです。こんばんは。でもなんか遅れる尺的に多分ワンコーラスとかだと思う、フルだとね遅れないって言われて、だからなんだっけ、1サビまでかなって感じです。こんばんは。そんな感じです。そうフルはね無理らしい、なんか本当はフルで歌いたかったんだけど、去年なんかフルだと容量が大きすぎて遅れませんって言われて、うんーって感じなんですけどね。はい、こんばんは。でも去年はね何歌ったかな、何歌ったっけ、私強がれ時計とか歌いましたよ。あとね何歌ったか、でもねスコヤの曲とかもカラオケに追加されてきてるから、それも選べるよっていうのだけ言っておくねそう去年はまだねそうカラオケに入ってなかったから歌えなかったんだけど、今年は入ってるから歌える。あ、放課後レースね、いいですね、放課後レースいいね。ギフトありがとうございます、ありがとう。嵐からの隠れ場所ね、嵐からの隠れ場所だ、なんだったらエクスプロージョンでも歌うってことだからね、なんでも歌うから。はい、
そう、勝手に流星とか歌ってるかもしれない。こんばんは。お腹すいた、本当にもうペコペコすぎ。見て、奈々ちゃんの、奈々ちゃんのロンティマイドリーム。マイドリーム、マイドリームか、おもろいですね。マイドリームね、マイドリームいい曲だけどね、フルの方が良さが伝わるからね。まあ大体の曲そうだけどね。そう、アメピのイズボかっこよかった、嬉しい。なんかね、そう、アメピ毎回緊張するんですけど、毎回緊張するんですけど、前回ぐらいからやっとカメラ見れるようになったよね。そう、前回ぐらいからやっとね、やっとカメラを見ながらっていうか、あ、今映ってるなーっていうことを意識しながら歌えるようになったぐらいなので、もう鬼緊張してる。毎回緊張する、普通に緊張するし、振りとかさ、ちょっとややこしくて、そう、振りもややこしいし、歌詞もちょっとなんか難しいし、あと靴が高くて、あんまりね、踊りやすいとは言えない靴なので、いつもヒヤヒヤしながら、おおっていう感じで歌ってる。ギフトありがとうございます。ありがとう。凛としてて綺麗に踊りますね、嬉しい。私それね、そうテーマなの、私のダンスの。そういえば元気に踊るのも好きなんですけど、そう、一番綺麗に踊るっていうのがね、あの目標というか、そういうのがねあるので、個人的にね、だから綺麗、踊り綺麗だねって言ってくれるとよしって思います。よしって思う。こんばんは。エゴさんと何かお話しした。エゴさんはね、何お話ししたかな。でもなんかタンバリン、最初タンバリン持ってるやん、タンバリンが鳴るって喜んでました。さ、あの最初に持ってるさ、こういうさタンバリンをさ、それ鳴るんだけど、鳴るっていうかめっちゃちゃんとは鳴らないんだけど、なんか普通に鳴るんですよ。それをなるって喜んでました。それが可愛かったですっていうの、本番直前に言ってた。可愛くない？こんばんは。なんかなるっていうか、普通にちょっとかすかに音が聞こえるぐらいなんですけど、そう、でも本当にあのファンの方には多分聞こえないぐらいだと思う。本当かすかに聞こえるぐらい。ちょっと音鳴るかなぐらいです。こんばんは。今日ここにいたよ、ありがとう。今日もすごいペンライト見えて嬉しかった、ありがとうございます。サチ、
そう、私大抵本当にウィンブルドンばっかりだからさ、ウィンブルドンですよねって言われるけど、よくトーク会とかでたまにこうやってアメコミもやります。出演メンバーによりっきりって感じですけど、まあ、大体アメピじゃなくてあれです、ね、ウィンブルドンだ。こんばんは。だからアメピはねレアです。見れたら、生で見れたら結構レア、結構ラッキーってぐらいにはあんまりやらないかな。アメピ好きだけどね、ゆずアメピリフトありがとうございます。ありがとう。こんばんは。何時くらいだ。55分になったら終わろうかな。イノセンス、イノセンスの演奏今日歌いました。イノセンスもちょくちょく歌ってます。歌わない時もあるけど、歌う時もあるって感じ最近は歌う方が多いかな、イノセンス。そこも結構緊張しちゃうね、緊張しちゃうね、あそこもね。今日も可愛すぎませんか。嬉しい、ありがとう。ゆずちゃんの歌声好きです。嬉しいですね、ありがとうございます。そう、なんか私さ、多分声変わりをここに入ってからしてるからさ、なんだろう、本当に結構最近まで結構声高めだったんだけど、いつからか結構声低めになってて、そう、それがなんかなんだろう、いい感じになってる気がする。なんていうの、もともとでもそこまで声高い方でもないんですけど、なんていうんだろう、結構最近声低くなってんだよね。なんか2019年ぐらいの青ガの動画をこの間かほちゃんに見せてもらって、楽屋裏のなんか楽屋の動画みたいな、めっちゃまだ声高くて、すごくない？2019年でさ、まだ声高いってことは、そのこの2019年の冬ぐらいから今で声変わってるのよ。ちょっと低くなってる。こんばんは。でも歌声好きって言ってもらえるのすごく嬉しいから頑張る。まだまだ歌って難しいからね、なんか。なんか歌ってさ、ダンスとかよりさ上達させるのが難しい気がしてて、個人的になんかダンスってまあなんかそりゃなんていうの、生まれ持ったものとかもあるけど、歌ってなんかさ、なんていうの、そこじゃどうなんか練習だけでどうにもならない、なんかさ才能的なものがあるじゃん。ダンスってなんか踊り込めばなんとかがなんか頑張れるみたいな感じもするけど、歌はそうにもいかないからな、難しいね。けど頑張るよ。こんばんは。あ、長ゆずちゃん、あくきゲット。おお。
どの写真にしようかな。今ならまだ決めてないからね、迷っちゃうね。何がいいかな。こんばんは。でも去年のね、嘆きのフィギュアのやつお気に入り、かわいい。あれ嘆きのフィギュア、アクキー、アクスタや。でもみんなってみんなかどうかわかんないけど、自分の声ってあんまなんかいい風に聞こえないよねいい風に聞こえないね。いつもね、自分の声別に好きかって言ったら別に好きじゃないしね。そこが難しいよね。こんばんは。こんばんは。とりあえず自分の声聞けないからラジオも聞けないのよラジオ聞けない。なんか人の声とかはさ、この人の声好きだなとかってあると思うけど、自分の声聞けないからラジオ聞いたことない。自分の聞けん、怖くて聞けない。ギフトありがとうございます。ありがとう、ありがとう。いい声だと思います。嬉しい。でもね、そう、あのね、なんだっけな、愛してるって言われたことがないの、レコーディングの時に。そう、君いい声してるねって言われたのすっごい覚えてる。めっちゃ嬉しかった。それは胸に頑張ってるからそれは胸に頑張ってる。本当、アーカイブ見るときおとげす。なんかこういう日常生活で出してる声があんま好きじゃなくて、歌声はなんかちょっと違うなと思うんですよ私。ちょっと作ってるじゃないけど、なんだろう、なんか頑張ってるんだけど、なんていうの、普通にお話ししてたりとか、こういう声があんまり好きじゃない。まあ別に歌ってる声も別に好きじゃないんだけどね。こんばんは。前髪伸びてきたな、切りたいな、そろそろ切りたい。メンバーの中で好きな、メンバーの中で好きな声でも、ゆずもね、ちょっと低めが好きかもしれん。誰だろうね、難しいな。低めの声が好み。でもなんかハスキーとかでもないけど、なんだろう、低いのが好きかも。ちょっと低めがいいな。みおたんがゆずぽさん大好きって今言ってる嘘、本当に今処理してんの。嬉しいんだけど、ありがとうって言っといて。今日もおしゃべりしたよ、みちぷについて。みちぷについておしゃべりした。投票しなきゃ。投票しなきゃ。みおちゃんでもあんまりさ、チームが違うからさ、合わないんだって。合わないんだって。そう、日プについておしゃべりした。そう、ちょうど放送日が明日なの、だから楽しみだねって話をした。じゃあ終わりますか、そろそろ。かゆい。ありがとうございました。また明日。ありがとう。
バイバイ、また明日、おやすみなさい、ありがとうございました、バイバイ、またね、おやすみ、ありがとうございました、バイバイ。